防衛装備品開発の強化に向けた政府の指針を策定します。政府は今朝、防衛産業の生産基盤強化に向けた指針案を自民党に示しました。指針案では、防衛装備の供給体制に必要な基盤について、日本のみで維持することは困難だとして、同盟国、同志国と相互に補い合う関係を構築することが不可欠との認識を示しました。また、防衛装備品の輸出に向けて、輸出先に応じた仕様の変更などの費用を助成する新たな制度について、輸出が実現しなかった場合でも費用の返還を事業者に求めることはないとして、防衛関連企業の負担軽減に配慮しました。